人生何度でもやり直せるよ。ケンちゃんゴーゴー始まるよ。どうもー、皆さんこんにちは、ケンちゃんゴーゴーです。今日も最後までお付き合いお願いします。はい、岡本ちゃんお願いします。はい、今日も Q&A、ケンちゃん事件の話からコメントいただいたので、それを読み上げたいと思います。はい、一夜千夜さんが、ミアさんのおかげで三平さんの存在を思い出し、三平さんにいろんな質問ができて、機会が得られて、本当にこのケンちゃん55のおかげですって言って、なんか三平さんとの最近のいろいろなお話が喜んでいただいてます。あ、三平です。違うか、はい、いや本当にいい人だからね。はい、はい、月一レギュラーが、三平さんとケンちゃんとの間で、はい、うん、うまく話ができて、この間ある人がコメントで、はい、毎週お願いしますって言って、はい、ノーギャラで向こうにも都合がありますのでよろしくお願いします。スケジュールの兼ね合いがあるので、はい、あとこんばんは、ケンちゃんの質問です。ケンちゃんシリーズでケンちゃんがパトカーの助手席に乗って昔のモーターサイレンのハンドルを回してうーとサイレンを鳴らして走っていたシーンを思い出しました。記憶にあるんです。なんでパトカーの助手席に乗っていたのでしょうか。またそれは何ケンちゃんでしたかというもう遠い昔のご質問が届いております。10年で約520本やってましてね、はいはい、1週間で3本を持ち回りでやってたのと、はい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 、ケンちゃん以外に、テレパックのドラマも並行してやってましたので、はい、何のシリーズの何の場面と言われても、はい、さっぱり記憶にございません。すいません。すごい。でもその中で、うん、やっぱり今までこの、ね、YouTube の中で、やり取り、セリフの一言二言、だからセリフ覚えてないんだけど、うん、可愛くて綺麗なお姉ちゃんだけは覚えてます。それは出演者にゲストで来られたとか、はいはい、ロケ先で、はい、ちょうどホテルで、はい、受付で会った女性とか、そうだから地方ロケーションなんかは結構記憶にあるんだよね、はい、やっぱり楽しかったことだよね。あと美味しい食べ物をいただいたとか、そうそういうことですね、うん、ちょっとパトカーのことに関しては記憶が定かでないので、ちょっとコメントというかお答えがこんな感じでした、はい、ごめんなさい。もう一つ、はい、和彦さんから、うん、上田吉蔵さんの思い出話などはありますかと。おじいちゃん役でしたよね。じゃんけんけんちゃんだったかな、はい、まあ歴代いろんなおじいちゃんがいらっしゃいましたけども、はい、まあ本当にね、その中でも貫禄があるな、それから一番可愛がってくれたなっていうのが上田吉次郎さんなんですね。はいはい。なんだ現場がやろう、ああああって喋る人で、はい、これでアフレコだったのね。はいはいはい。で、お付きの人が台本の文字はちっちゃいから、はい、この巻紙に一行一句書き写して、はい、スクリーンの下でスタッフが2人で持つわけ、はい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 、で上田吉次郎さんはそれを目で追っかけてるから、はい、もうスクリーンの靴とは全然合ってないわけそうですね、でそれを多少録音部の人が後で編集するらしいんだけども、当時のじゃんけんけんちゃんの上田吉次郎さんの喋りを見るとほとんど合っていません。もうでも、うん、本当に合わせるのを大変ですよね。そう、合わせるのが難しい人は。で2番目に僕は、はい、いいおじいちゃんだなと思ったのは有島一郎さん、はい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 、すごい品があって、また上田吉郎さんとは真逆のなんか良さがあるの。全然違いますよね。ただやっぱりね、おじいちゃんとしての存在と、はい、こう子役の僕から見てもすごい大物の俳優さんだなと思ったのは間違いなく上田吉郎さんです。だってもうセリフ発する前に、うん、もう雰囲気風貌から、うん、もうすごいと思うし、有島さんはもう上品というか、うん、品の良さはもう画面からもね伝わってきますよね。だから亡くなった後も上田さんのスタッフからお聞きしたけども、はい、最後の最後まで宮脇さんのことを上田は思ってましたよって言われて、僕がほろっと来たのを覚えてますね。嬉しいですね、うん、なんかやっぱり上田さんから見たらお孫さんって言ったりしてだろうね。そういう感じですよね、うん、優しくていいおじいちゃんだった、うん、みんなはスタッフピリピリしてたけどね。ということは空き時間、うん、ちょっと遊んだりとかそういうこともされた、まあ、そういうのはないんだけど、うんうん、ないんだけど、うん、僕に対してその言葉言葉の端々が、はい、
なんか可愛がってるなっていう記憶は鮮明にありますね。やっぱりそういう、映画のね、上下関係じゃないですけど、やっぱり子役だったけど、うん、主役であるケンちゃんに対して、うん、そういう部分含めて、うん、やっぱり本物らしくケンちゃんに対しては主役だっていう接し方を、うん、それとね、うん、まあ上田吉郎さんは視力もかなり悪かったんでね、あ、そうなんですか。この巻物みたいなセリフを書いてある文字がでかかったの覚えてる、うん、ああそう、見えねえやねえかバカ野郎なんつってさああ月、あ、そうなんだ、お月人がもうピリピリしてたね。台本読むのご苦労だったんですね。すごい、だから全部写してた巻物に。ああそう、あれお月の人も大変だと思うけどね。ああそう、はい、大変だ。じゃあ本当に巻物だらけの中でそうお芝居を、台本じゃなかったね、演じてたってことですね。なんか今ではなかなかできないね、うん、形ですよね。さすが大物おじいちゃんでした。はいはい、うん、皆さんこういう質問などどんどん寄せていただければお答えしますよ、はい、特にケンちゃんシリーズなどは10年間演じておりましたので、うん、面白いエピソード問い合わせあればお答えするかもしれませんのでよろしくお願いします。はい、はいはい、そして一つ幸宏さんから、はい、こんにちは、今回はやぶようで生配信視聴できなくてごめんなさい。やぶようでお出かけしてました。でもこうしてアーカイブで拝見できるのは嬉しいです。でそもそも、先日私の住んでいる牧ヶ崎市が日本一の気温 39.8 度、うん、39.8 度を記録したのです。変なことで有名になっちゃいました。酷暑が続きます。ケンちゃんも岡ちゃんも三平さんも、対策万全で頑張ってくださいねって。やっちゃんもう39度8度だって。まあ海外もすごいしさ、はい、まあ異常気象これが今年だけじゃないって言うんだから、はい、まあそれに合わせてね、はい、僕らもいろんなことを工夫していかないといけないやね。もう暑さ対策、うん、あと本当に熱中症で、うん、皆さんご苦労されてたり運ばれたりしてるじゃないですか、うん、だから自分はもう家族をみんなで守るというか感じにならないと、このね猛暑というか猛暑ということ自体がもう例年のようになってしまいますよね、これからね。そうだね、だからまあ、はい、ガソリンが上がったり、はい、電気代が上がったり、はい、政府の皆さんもなんとか工夫して考えてくれやね、はい、税金の政治家の無駄遣いばっかりじゃなくて、はいはい、であと本当に今やってる、うん、透析なども国書の中でご苦労あるんじゃないですか、やっちゃん。まあ僕らはね、はい、もう慣れたって言ったら変だけどさ、はいはい、でも今これだけ熱中症で倒れたらやっぱり救急隊の人たちも大変だわ、はいはいはい、本当に救急車よく見るからね。あ、そうなんですか。うん、だから流行り病の時もすごかったけども、はい、今も昼間すごいのはやっぱりあれは熱中症じゃないのかな。熱中症で運ばれている事実が増えたってニュースなどで言っております、うん、ね、はい、だから本当に普段の生活ではない自分を休め方というか、そうだから僕ら透析患者も水分量っていうのは制限されてるけども、はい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 、この暑い時は多めにとってくださいって言われてるから、はい、ですよね、うん、皆様も、これから本当にまた家族が揃うお盆の時期だと思うので、みんなで、お互い気にかけながらというか、この間もやっちゃんほら手を引いててお子様はもう地面から、そうだよ、あと動物ね、そう犬猫ね、うん、だからやっぱりなかなか自分の気持ちを発せられない人たちの気持ちを汲んであげるというか、そうそう、子供の気持ちになってね、そうですね、うん、これから皆さんでみんな家族を守って、いかないと大変な時代になってしまいます、うん、暑くて暑くてで、あと、一夜千夜さんがコメント読んでくれてありがとうございます。三平さんは築地で出たいと言ってたんですねって。生ライブに三平さんが来た時、生ライブ以外にも1、2本収録して土曜日以外の日に放送するというプランはどうですかってなんかアイデアまで提供していただいてます。まあ、ね、時間の限りがある中でやらせていただいてます。そう、まあ、8月も一回どっかで来てもらいます、はい、まあお楽しみにしといてください、はい、電話では、はい、毎日三平さんと話してます、はいはい、もう
安否確認をしない日はありませんので、はいはい、よろしくお願いします。今日何食べたみたいな、そんなところも入るんですね。そうそう、多い時1日4回ぐらいしてる。あ、そうなんですか。異常だよね。4回っていうのは昼ごろ、夕方ごろ、夜寝る前とか、そういう時間差が2時間って。そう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 。さっきかけたけど、すぐまたかけ直すみたいなこともあったりするんですか。そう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 、ご飯食べる前に電話して、ご飯食べ終わったら電話するみたいな、ね。はい。ちゃんと無事食べたかって。そう。ちょっと、この間もそうです。ちょっとお兄ちゃん的なポジションですもんね、やっちゃんから言うと。うん。で、思いついたら電話するから。ああ、そう。うん。だから3食のご飯と一緒で、3食の電話。うん。でも、向こうもいろいろ都合があるじゃないですか。ヤス、ちょっとかけ直すから待ってろって。あるあるある。あるでしょ。あるあるある。で、でもその気さくな関係がいいですよね。うん。だからなんかそこでなんか気遣っちゃって、うん、電話来たから、用事があったけど、受けてて、やり取りって、まあまああるじゃないですか、うん、我々の時代。だから電話をかけない日は全くないから。ああ、そう。電話がもしなければ何かあったんだから。お互いに。だからお互い安否確認だから。気になって。うん、皆さんもそういうお友達関係の、そう、それとあとね、お父さんお母さんが遠くに住んでたら、やっぱりこの暑さの中だから、はい、元気してるとかさ、うちの女房も岩手のおばあちゃんに連絡したり、そういうのしてるから、はいはい、皆さんもそれはやっぱり家族を思いやってください。そうですね、なんか一言声かけられる方でかけてもらうだけですごい安心だし、うん、ほっとすることもあると思うので、うん、改めて家族というか、あの身近な人たち、そういう心遣いが大事だと思いますよね。なんかちょっとほっとする話を今日聞けて、はい、あの三平さんにもね、月一で来ていただく予定ですので、はい、けんちゃん55のコメント欄にたくさん質問等は残しておいてください、今日みたいにお答えしていきますので、それではね、はい、本当に今チャンネル登録1000人に向けて頑張っておりますんで、いいねボタンと、はい、けんちゃん55のチャンネル登録の拡散どうぞよろしくお願いします。それから岡野さん、いつも T シャツありがとうございます。一緒に透析頑張りましょうね。それではまたです。けんちゃん55、最後までお付き合いありがとうございました。バイバイ、また見てね。三平さん、生配信ゲスト12日決定しました。お楽しみに。